大丈夫。大丈夫じゃない。あった。あ、やめろ。やめろってだよ。各駅に停まります。しないと。丹波橋にはこの列車が先に到着します。七条には特急が先に到着します。やめろって言ったよもう。早い早い。ほら鳴らすよ鳴らすよ。1番線の電車は各駅停車出町柳行きです。次の停車駅は橋本です。すごいな鳴らすのがかっこいい。